はい、どうも、はい、どうも、遊び人です。どうも。今日はね、京都名古屋から来て漫才させてもらってます。いや、遠かったね。遠かったです。うん。いや、でもほんま最近ジム増えたよな。はい、増えましたね。でもちょっとジムってね、うん、ちょっと入りづらいんですよね。ちょっとこうムキムキの人ばっかりなイメージで、うんうん、はい、本当俺はあんまそうは思わんけどな。あ、そう。うん、じゃあ一回やってみよう。うん、やってみましょう。うん、ウィン、ふん、ムキムキ。受付の人でさえもうムキムキやんか。どうしないでしょ。いや、ちょっと入会したいんですよ。ちょっと体重ちょっと最近増えてしまって。いや、でもね、お客さんのね、体型やったらまず腕立て伏せしていただいて、はいはい、あと腹筋自分でされたらいいと思いますよ。自分でですか。うん、自分で。あとは、はい、あの自転車買ってもらって琵琶湖一周でもしてくれたらいいじゃん。もう知らんがな。いやいや、知らんがな、そのもん。いやジムのマシン使いたいからちょっと来たんですよ。うん、どんなマシン使いたいの？ジムって言ったらやっぱこういうこう、うん、ね、こういうマシンあるじゃないですか。あ、こういうやつね。はい、いや、うちないから。ないですか？ない。どんなマシンあるんですか、これだけで。いやいや、ないよ。じゃあ、例えばこんなやつ。ふにゃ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 。あ、それ何のマシンですか？これあの、おかんにそうめんのつゆのボトル開けろって言われた時に役立つやつ。いや、ありますけど、いや、うん、だいぶ、うん、ね、昔にあったけど、そんなマシンちょっとニッチすぎていらないんですが、うん、他になんかマシンあります、ここ。もう欲しがるなぁ、はい。ほんなじゃあ、これどうだ、ほら、はい、あのお客さん見てみ。はいはい。ふんにゃふんにゃふんにゃ、何のマシンですかね。いや、これあれやだから、ラグビーでペナルティーキック打つ時にこれ絶対入るおまじないや、これ。ふんにゃふんにゃ。あ、五郎丸ポーズってやつね。そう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 。はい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 。うん、でもちょっと今大会出てなはりませんわ。あ、出てへん。はい。他のマシンちょっと欲しいですか。ベスト8出てんけどな。うん、じゃあ、こういうのどうや。ふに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 。何のポーズ？これ何のマシンですか？ね、工藤静香のこの、顎のラインと頬のラインをこう垂直にいけるやつやからね。いや、いりませんね。工藤静香のちょっとファンにはないんで、申し訳ないです。じゃあどんなマシン？いや、なんかいいマシンないですかね。いや、ほんならもう究極のやつや。あれ見てみ、はいはい、ほら。はいはい。変ね。めっちゃ年もネタやないかい。どうも、ありがとうございました。バイバーイ。また来ます。そうか。いいんじゃないですか。でもだいぶ、うん、だいぶ。